応援人 YouTuber ドッス中村でございます。本日は背景で焼肉の映像を流しながら説明会を受ける前にするべき大切なことについて話したいと思います。就活生の皆さん、よろしいでしょうか。説明会に行く前にその会社の業務のどの部分に関する理解が足りていないのかということを意識しておいてください。そしてそれを社員の方のお話や質問タイムを通じて埋めていってください。理由は今から解説していきます。なぜなのかと言いますと、一定以上の実力のある就活生を、自分たくさん見てきましたが、そうした就活生が一番面接でつまずく質問というのが業務に関する質問だからです。ほぼ全ての会社において業務内容について聞かれますが、業務について根掘り葉掘り聞かれた際に理解や知識が不十分だったためにうまく答えることができず、そのまま落選してしまったというパターンが非常に多いです。説明会で注目して聞くべきところをあまり考えないまま参加してしまった結果、企業の業務内容やその職種について浅く狭くしか理解することができなかったというパターンが非常に多いです。こうならないための対策としては、その企業や受ける職種の実際の業務フロー、自分が一番やってみたい業務に関する細かい部分、その業務にはどんな人たちが関わっているのか、これらについてしっかりと考えてから面接に臨むことをお勧めします。今回は以上です。これから面接が始まりますが、皆さんはちゃんとわからない部分を明確にしてから業務に臨みましょう。残った時間は、あとは焼肉を楽しんでください。それでは、どうっす。